収まってまーす。やったー。キントソーレッサージ TV の時間でございます。さて、はい、本日は珍しい車、はい、買い取りしてきましたんで、ちょっとご紹介して販売していこうと思いますんで、はい、ちなみにフォルクスワーゲンの、はい、タイプ1、タイプ1ビートル、ビートル年式で言うと1971年、はい、ということで、はい、これカラー何なんですかね。これさっき見たらいろいろブルーあったんでちょっと分からないですねでもこれ多分クリア入ってないオリジナルっぽいっすよね。そうですね、補修はしてるかもしれないですけどね、うん、いい感じだと思います。いい感じです。はい、ということで、じゃあいろんなところねちょっと見ていこうと思いますんで、はい、よろしくお願いします。まず外装からじゃあ行きましょうか。はい、あ、絶対乗りたい人いっぱいいるっすね。いや乗りたいんだけどね。クレのビートルね、いいですよ。外観から行きましょうか。じゃあ行きましょう、はい、若干風の音が入っちゃうかもしれないですね。はい、傷とかから行きます。はい、まあこの車に傷っていうのは野暮なもんですよ。ですよね傷さえも歴史になっているので、はい、その通りですね。まあこういうね、まあ細かい部分ですよ、こんなもんは。フロア見て腐ってなかったから、穴開いてなかったからね、うん、モール類もめっちゃ綺麗ですね。これ多分変えてるんじゃないかな。うん、変えてると思う。この辺はね、リプロあるんで、うん、まあ何て言ったって世界で一番売れてる車ですからね。うん、でバンパーとテールが変わってるかもしれない。かもしれないですね。バンパーは多分変わってるっぽい。変わってるっぽい。71年だと多分でっかい、あの、いわゆるアイロンテールってやつがあるんだと思うんですよね。やらせ、これディーラー車なんですよね。うん、そうなんですよ。そうだから右ハンドルなんですけど、とね、やらせバンパーだとね、こうね、こういうね、四角いっていうかね、もっとこう、これはなんかラインに沿った、あのバイクの、バイクのフェンダー、フロントフェンダーとかリアフェンダーみたいな感じだけど、うん、もっとこう、なんていうの、カクッとした感じのね、うん、分厚いやつがついてるんですよね。そうですね。確か設計的にはこっちの方が人気がある。人気あるっすね。うん、でこのテールもこっちの方が人気があるから変えてる。多分変えてるんじゃないかな。はい、そうですよね。多分このその年式だとここにルーバーがついてたような、見ると、資料を見るとそんな感じなんですよね。でもまあこれもこれで可愛いんで全然ありだと思います、うん、マフラーも変わってないし ね、ノーマルっぽいし、ノーマルっぽい、うん、バイカーも鎖ないしね、いいよね普通こういうところ、ね、あそこちょっとちょい折れ、ここちょい折れとね、当たり傷、あ、いや、してるね、じゃあ、いやこれね、今回うちら直そうか直さないかちょっとみんなで話したんですけど、まあ、ビートルはこのオリジナルの状態で乗りたい人もやっぱいるだろうなっていうことで直さなかったっていう。これだから裏から軽くもう傷錆びちゃってるから、ある程度形整形だけしといててもいいかもしんない、うん、当たらな、当たってるしね、したら届けてもらってね、うん、そうなんですよ、ね、直すことはできる、できるんだ、そうそうなんですよ。この状態にすることはできないけど、そこなんですよ。直したらそこだけどうしてもこうツヤがね、ツヤ感が変わってしまうかな。でもここだけもともとクリア入ってるね、多分。若干色味違うっすね。こっちの方が鮮やかとか、うん、まあちょっとパテも入ってるしね。それも味、味、これも味、本当だ、こっち側だけクリア入ってるね。まあここもサビ、サビね、うん、入ってるっすよね。何回かは直してる。でも他のところはチョーキングしてるから多分あれだね。オジ。オープン。でででででで。130か。134ケツ？134ケツっすね。このピッチこの広いイメージ。あれは205っすね。あれは古いやつ。古いやつ。205。これは新しい認識は65年ぐらいで切り替わるのかな、それと。え、スピーカーが見える。面白い。スピーカーそれあれだよ。メイドインジャパン。ここエンジンじゃないから、ファイアウォールでも何でもねえんだけど。ああ、確かにそうか。隔壁がもうダッシュボードなんで、ね。ここ何なんですか、燃料タンク。燃料タンクですね、ここは。それなんすかね。見えとる。ああ、メイドですね。そこで。RC 後ろからつなぎ放題ですね。あ、そう、オーディオレスなんですよ。オーディオレスっすね。はい、こんな感じなんですよね。本来は多分こういう感じですね。なるほど。まあまあ。ここは小物入れ。エアサス置き場っすね。そうっすね。エアサス置き場。何ぐらいなら収まりそうっすか。トランク。キャリーケース1個ぐらい。キャリーケースぐらいやったら。ガソリンタンク。そしてスペアタイヤ。綺麗っぽい。
全然錆びてないです。まあ、あとビートルは部品が出るからね。そうですね、無限に出るでしょこれだったら。ある程度出ますね。ガソリンタンクももちろん出ますもんね。出ます、出ない部品はないんじゃねえか。あ、まあ、オリジナルでは出ないですけどね、うん、この年式フロアとかも出る。出るですね。でストリートカーナショナルズであのでかいテールが今回選ばれたじゃないですか、はい、だからそろそろ高年式、まあ高年式って言われるんですけど、いますよね。普段使いするならやっぱあの年式ぐらいがいいらしいっすよ、うん、1600ないと。あ、普段使いが要はメキってこと、うん、エアコン付きの。エアコン付きインジェクション車もあるもんね。で、愛ちゃんがよく外観で言うとほらみんな大好き三角窓。三角窓バチ方なんです。そうなんですね。こうやって開けるんですね。これちょっと緩いんで、これロック壊れちゃってる。下からバネ多分調節できるですよね。できるできる。ちょっとねダメポイントで言うとね、ここね内装が反っちゃってるだけなんです。あ、そうなんですね。そうだ、こうしてあげれば。そうなんですね。いや、この内装のこれも出るんで、出るんでこの中のやつも。あ、そうっすよね。張り替えちゃえば、金かければそれは大丈夫です。うん、これさシート綺麗じゃないですかこれ。これ張り替えて2年くらい捨てたっすよね。シートベルトついてるんですね。そう、この年式は付けなきゃダメだから2点がついてる。義務化69年以降は。お、ちゃんとしかもヒーターもあるな。ヒーターのあれもある。ちゃんと効いてるね。バルブ、うん、ヒーターのそこは効くけど、効くとは言ってない。言ってない。そうえ、俺も50過ぎたら乗りてる。ボルクスワーゲン、何これ。ウォルフスブルグって言われるやつでね、要はね。作ってるところの王家の紋章だっけ。確かに。そうなんですね、うん、知らんけど。これマニュアル何速とか。マニュアルの 4速の交代位置かな。1、2、3、4、5、幻の5速あるかもしれん。いや、多分4速っすね。押しながらでバック、シンプルな1メーター、スピードメーター、エマージェンシーだからこれがハザードだ。ハザードもついております。で、ワイパーで、これがスマホスタンド。あ、本当だ、スマホスタンドだ、いいね。で、これがライトかな。これライトですね、うん、ちょっとこれ割れちゃってるな、うん、今これいっぱいね、あるんでね。いくらでも。かわいい。なんかあの昔のこうちょんまげみたいな。あこんな感じだよね。結構ねベタベタに下げていじってる人もいるんですけど、うん、ノーマルですか、ね、オリジナルの車高っすね。いい、下げることもできる、ね、これフロントの足どんなんでしたっけ。ポーション、下げるのには、下げるのにはドロップスピードル入れれるのが一番早いですかね。ハブだけ上に上げちゃうのがいいですね、はい、2インチとかしたらもうタイヤとの隙間ないんで。それかアジャスターを溶接してつけてって感じですね、うん、緩めていくと下がっていくみたいな感じにして。どうですか、下回り綺麗ですか。綺麗ですね。錆びてないよね。これは車庫タンにしたいな。結局したいんですね。お金かかる、手間かかる。車庫ちょんぽんじゃないから。ドロップスピンドルってやつを使うと、いや、この前言った通りナックルの強度がないんで外側に出ちゃうんで、それを補正するためにみんなここの中のビールを詰めてあげる。ナローして、ナローして、ドロップスピンドルすると出ちゃうんだ。出ちゃうっす。なるほどね。それを補正しちゃって縮めるんですけど、それが行き過ぎてみんな、なるほどね、縮めれば偉くなる。そう、縮めれば偉くなる。これショックがついてるんだけど、このショックが結局なくなるぐらいまで詰めちゃって、8インチとか詰めちゃった。ショックです、ショックです。あ、エンジン多分ノーマル、マフラーもノーマル。 1200cc ですね、これはね。そこだけちょっと軽いサビ穴あるんですね。本当だ、ここですね。でも綺麗、うん、ちょっとエンジン起動しましょうかね。うん、測るんすか。これ冷えてますからね、全然熱くないけど、うん、暖気終わってるわけじゃございませんよと。冷感指導チェック。あ、ごめんなさい。本当ごめんなさい。バスじゃなくてよかった。2発でよかった。あ、
ってるんですよ、そのゴムが。あ、これが。あのね、こっち。これがね、そう。これがね、ちょっとね、しょっ、さっき、しょってたんで、出てきちゃうんだよね。ただこれ、出るときに足引っかかると。あー、だんだんね。そう、癖ついちゃった。このウェザーがでもね、元気ビンビンなんで。はい。締めるのちょっと近い。まあ、開閉はできますよ。え、まあ調子いい、まあ、変えたらこういう感じになるよね、最初はね。慣れる。で、これ、洗車したけど、雨も入んないし。おー、極上っすね。窓ガラスがこっちのガラス電車でいるの、ここら辺はちょっと怪しいけど。まあ、ね、しょうがないっすよね、ここら辺はね。でも、びしゃびしゃになるほどじゃないっすね。ほんのり。合格って。まあ、この辺の年式で怖いのは、雨漏りとか、エンジンが止まるとか。まあ、サビとかね。全くないです。見てください、この元気な会長の後。何もしてない。なんか何もしてないんじゃないか。何もしてないけど、いい匂い。めちゃくちゃ元気ですね。ちなみにエアコンはついておりません。はい、何もない。何もないけん壊れる心配がない、うん、でも初めての旧車にはすごくいい車かなって思います。ああ、状態いいと思います。エンジンの誰もね、乗りやすいと思う。で、直すにしてもなんか単純だし。そうですね、いろいろ壊れますよね。はい、部品も出るし。ただ世界で一番売れてますかね。車いじったことある人の方がいいかもしれない。結構でもあれっす、シンプルなんだけど、うん、狭いっす。あ、プラットフォーなんで狭いっす。あれっすよね、庭先でエンジン降りるっす、ね、あ、降りるっす。そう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 、ボルト4本でしたっけ、下から。あ、そうっす、ドライブ系に4本なんで、うんうんうん、それだけなんですよ。でも補給類とか全部ワイヤー外さなきゃいけないけど、うん、まあそういうの大変っす。そうそうそう、エンジンの力でファンを回してエンジンの熱をあれしてるんです。で、さっき見たあのサイドレバーの横のやつを引くと、ここのエンジンってか、このマフラーの周りに熱が溜まるじゃない、うん、それを室内側に送るためのこのファンがこれを押して、そのあっち側に行くためのフラップなのよ、こういう。そう、そうすることによってヒーターがかかるっていう。エンジンからの熱じゃなくて熱気が、そう、熱気が、そうマフラーが排気漏れしてたらそのまま来るっす。そうっす、そういうことっす、はい、シンプル、シンプルに死ねるやつ。でもやっぱね、部品が出るっていうのが一番安心感がいいんじゃないですかね、うん、そうですね、乗れないですからね、そもそも部品電化、うん、それはもうないですね、この辺に至っては。ワーゲンのいいとこはそれ一つありますよね。はい、スーパーカブの次に売れとるあれっすよ。そうだ、乗り物四輪駆動だとこれが一番か、全世界で。38年から2003年まで。あのポルシェ博士が発明したやつだからね、うん、ヒトラーがみんなのために車を作りたい、うん、ポルシェに言ってポルシェ博士が分かりました。そうですよね、それから基本構造変わらずに、うん、ね、何年も。で、ポルシェ博士はこれをベースに6発にしてたのがポルシェが始まりましたね、うん、ってことはポルシェだ。実質ポルシェ、ポルシェ、うん、アメリカはこれ、はい、これを倒したくてゴルベラとか出した、はい、あ、そうですね、大きいタイプですね。手にがいい。これがファミリーカーで、セカンドカーがでっかい車だってます。アメ車、ああいうの、そう、ああいうの、まさに逆なんだ。そういうこと、シャレてんのかな。これもそうっすよ。そういうことだね、日本のね、こっちをオマージュして。完全に。でもこれはあれだ、セカンドカーじゃねえ、ファーストカー。ファーストカー、ファー、まあ日本の道路事情に合ったってことです。そう、要は一般的な、あの庶民的な平均年収の人でも買える値段価格帯にした、あの国産。じゃあやっぱタイプ1すごいっすね。タイプ1すごい、いろんな国にこう影響を与えてる、うん、だって戦争中で、第二次世界大戦中だからね、高校自体は。いい車だ。大人2人、子供3人か、成人であれば4人乗車、連続巡航速度100キロ以上、7リッターの燃料で100キロの走行が可能である、を目標に作っていく。ああ、そうそうね、まあ、でも 1200cc で軽いから意外と結構走るっすよね。まあ、ゆっくり走るっすよ。高速で巡航89ぐらいだったら多分どのくらい伸びるっすね、うん、14ぐらい伸びるかな。結構古い
車って燃費いいっすよね。いけそうっすね。車体が軽い、やっぱり1トンぐらいの車は結構やっぱ燃費伸びるっすよね。なんさってエアコンついてないからね。パワー座る必要だよ。デメリット言います。デメリット、よし、デメリットっすね。エアコンがない。エアコンがない、これに尽きるね。夏場はきついと思います。クーレーってどうなんすか、その乗れるんすか、夏で。あ、これね、ちょっと開けるやつとかあるっすよね。あるある。あー、オーバーヒートの話。はい、そうそうそう、オーバーヒートします。します。渋滞ばっかしてたらオーバーヒートします。しやすい。だって空気で冷やしてるからね。そうですよね。ラジエーターついてないっすよ。オーバーヒートになるとどうなるんですか。つけなくなる。あ、わかんない、俺はそうだった。あのパワーなくなる。コルベアはそう、パワーがなくなってシンプルに油膜が切れて異常加熱しちゃって、うん、リングが割れたりとかピストンかじったりとか、まあ、クランクメタルだったり。これからの時期ちょっと過酷かもしれないですね。夕方とかなのね。そう、夜とか。でもイベントで会った人はこれ一年中足で使ってるって言ってたし、ね、言ってましたね。しかもこれより古いやつですもんね。 あ、うん、あれは古いっす。6ボルトだって言ってたっすもんね。スプリット、うん、スプリットで6ボルト、うん、まあ愛があれば、まあ、愛っす。愛があればどうにか、まあまあ、みんな乗ってますから、うんうん、確かに。あのオーナーさんは特殊だけどね、特殊な訓練を受けてる。確実にそうと思います。まあエアコンも後付けでつけようと思えばつけられるし、電動エアコン、電動エアコンの方がいいと思う、うん、パワー食われちゃうんですよね、うん、ただでさえパワーないのに、うん、夏場でちょっと荒れ気味で、うん、車に無理させてるなっていう感じはある。だから、うん、せっかくその車の軽快感っていうかコロコロ回って走る感じがなくなっちゃうんで、あんまり動力から通るエアコンはコンプレッサー回すっていうのはあんまりって感じですね。あと見栄えも悪いしね、コンプレッサー1個追加しちゃうとエンジンルームちょっとギチッとしちゃうんで。これジェネレーターでね、しかもついてるの、うん、ジェネレーターでした。じゃあ無理だ。あ、オルタネーターじゃないか。でもオルタネーターは乾燥すればいけるから、うん、80アンペアとか結構あるっすよね。80あればいけるっすね、うん、あとこれ71年なんで、このシートがヘッドレスト、ヘッドレストなくても合法なんですよ。これがギリの電子。はい、72年からヘッドレストついちゃうみたいですね。これ結構変わってくるっすね。この辺から見た時に確かこのシートが映らない感じ、うん、これ後ろから見たらめっちゃかっこええかで、はい、首が心配な人はつけてもいいし、選べることは合法なんですね。合法です。でも普通は外すことは合法じゃないんで、うん、これは合法です。これだったらあれっすね、ストレートネックも伸ばせるっすね、後ろから。最近の人でもスマホ首が治るっすね、これだったら、うん。ちょっとじゃあ、あっちの敷地内まで軽い走行お願いします。いいですか。似合うっすね、やっぱりは、ね、楽しいよ、ね、低速トルクあるからアクセル踏んでない。そうなんですか。クラッチペダル離してるだけだもん。すげえな。この笑顔である。楽しい。超ニコ。楽しい。この砂利でその笑顔になれるでしょ。あ、楽しい。行動出たらもう顔どうなってしまうんです。楽しい。楽しい。これリアウィンドウも開けるように改造できないかな。できます。あるんだ。あるっす。あれですね、ウォルフスギャングだっけな、なんかその辺のメーカーが、あのサードパーティーが作ってます。サファリウィンドウっていうのがあるんで、全部ここも開くしね。あー、フロントも開けるし、前も後ろ開くんだ。やばい、やりたい。今円安だからちょっと高いっすけど、ね、15万、20万くらいだったから。まあでも安いっす。安くて、そう、ね、で、中はあのジムニーのやつでやるっす。まあ、言ってもここの冊子作れる人が入れたら、もうこのだから
そうか、枠作っちゃう、枠作っちゃって、当たるだけ作っちゃえば、でここあとヒンジ入れて、うん、こうやってやるだけなんで、そこあったらだいぶ涼しそうですね、うん、風抜けるもんね、うん、多分ね、フロントも開いたらね、めっちゃ楽しいと思う、楽しい楽楽しいバイクだだってこれ、あのね、キャンバストップ、あ、キャンバストップあるっすね、あ純正はないんだろうけど、もう飽き放題じゃん外やった外フロントはめちゃめちゃ直して、あ、窓は全部開ける、開くっていうのがやっぱあのフォルクスワーゲンの楽しみなんで、そうだね、はい、そうだね、ウィンドウ大きければ大きければ多いほど高いはず、高いですよね、バスもそうですね、風になれる、風になる、風になる、調子いいっす、うん、うん、状態がいいっすね、うん、オイル漏れも現状ないんで、オイルにじみはね、こうエンジン自体どうしてもフラットなんで、あの、にじんで多分エンジン自体は結構汚れてるんですけど、あのパッキンからボトボトっていう感じのはないです今のところ。で基本的にフォルクスワーゲン の, あのオイルパンのところっていうか、オイルパンのドレンって緩んで漏れてくる設計らしいんで、そうしょうがないで、紙ガスケット、昔紙ガスケットで、で規定トルクで締め付けて、漏れ始めたらもうちょっとトルク上げて締めて、で2回ぐらいであの交換してまた新しいパッキンに変えるみたいな、確か使用書だったよっていう話をなんかで読んだ気がするっすね。吉さん買うんじゃないですか。いや、もういい、もういい奥さん怒られる、怒られる俺でも本当にお金があれば、お金と場所があれば欲しいくらいで、欲しいね、エアコンはこれはすぐ売れちゃうから、はい、ヤフオクン出そうですか。いや、僕出します。おいくらからとかあるんですか。後ほどウォッチリスト入れてます。お楽しみってことで、ね、これね、あの当て抜きされちゃったらしいんですよ。あ、そうなの。最悪だ、最悪、マジね、ほんと最低で、それでちょっと気持ち的にもで、まあちょっとの間倉庫に置いとったり、そうですね、で最初はここの修理の相談でちょっとうちに話をもらって、板金してもらいたかったけど、そう、でも売れるならみたいな感じで買い取りしました。これはいいな、いいっす、これいいっすよね、これ欲しいな、めっちゃいいっすよね、これ欲しい、家売ろうかな、それは家で恨んで大丈夫です早いもん勝ちですね、これは毎回言うけど、でも毎回早いもん勝ちになってるんで、まあ、でも毎回そういう車なんすね、あれでもあれですよね、他のショップさんのデッキ車からしたら状態はいいけど、その分あれですよね、比較的お求めやすい値段ですよね、他よりも、ね、まあ、もう店頭だ、他のね、ショップさんの店頭出しよりはやっぱオーバーホールとかね、完璧にしてると250、うん、60、70、80見たらそんな感じでしたよね。マジワンパックなんか呼ばれる、呼ばれる、あっちはオーバーキルした方がいいです。呼んでくるよ、呼んでくるんで、あのシグナルです。めっちゃ風情あるな。チンチン。もうツバメの時期っすね。まだ子供っすね。ほら、お親が来た、親が来た。まだ餌もらってるじゃん。飛び方遅っ。あれ、今年は結構生き残ってるっすね。そうなんすか。玉数多いっすね。玉数。玉数多いっす。いつも3匹ぐらいになっちゃうんですけどね、最後。カラスに食われて。あ、24年モデルはちょっと。ちょっと多いね。いい、多いっすね。当たり年だ。これ最終なんで、最終もう最終の最終なんで24年最終、そうそうそう、ミスももう最終なんで、ミスもすげえ空中でもらってるあいつすげえ、やっぱ賢い子は先に餌もらえるんです。すごいな、ここは昭和だな、いや本当にひどいなはい、お疲れ様でした。お疲れ様です。はい、結構こんな状態のいい車少ないと思うんで。あ、そうですね、うん、この年式あんまないんで、うん、珍しいですよね、入庫式ね、はい、でうちも初めてビートル入ってきたんで、はい、ドキドキしてます。はい、ありがとうございます。というわけでぜひね、興味ある方はチェックしていただいて、まああと現車確認とかも、はい、公式 LINE がありますんで、アポ取っていただいて来ていただけたら、はい、お見せできることできますんで、ぜひよろしくお願いいたします。お願いいたします。ちょっとでもいいねと思ったら、いいねボタンとチャンネル登録の方もよろしくお願いします。お願いします。最後までご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。